はい、先週のマスヤンからのご紹介で、今週のゲストさんは渡辺直美ちゃんです。イエーイ。はい、マスヤンからご紹介いただきました。渡辺直美ことナビちゃんです。イエーイ。よろしくお願いします。そう、これこうやって撮ってますが、実は2度目なんだよね。そうなんだよね、名前も出さなきゃみたいな。あ、ありがとう。そう、この間ね、せっかく撮ったのに、それがなんか全然音声が入ってなくて、ブツブツで聞こえなくて、うんうん、多分ね、今日はね、背景使ってるから、ね、若干ね、かぶりそうなの。体を持っていけばね、大丈夫。うん、うん、大丈夫、大丈夫。だから今日は2人ともマイクにしてみました。はい、マイクで。ね、撮れてるといいな。そうそう。前回は晴れてたのにな。ねえ、なんか。ということで、じゃあ、直美ちゃんに自己紹介からお願いします。はい、自己紹介。自己紹介、改めて言うとね、普段は介護員として働いて、もう4年ぐらい前かな、4年前ぐらいから筆文字に出会って、本当に筆文字に出会ったのっていうのが、あの、谷違いで、あの、谷口さんって方の、谷さんね、の筆文字見て、あ、すごいな、これ、やれたらいいな、とか思って、そこで、は、習ってみたいな、ってで返事くれたのが、藤谷さん。ひでちゃんというね、ところで、で、私がもうずっと藤谷さんを谷さんと思ってて、最初。で、電話かけて、その時も、ん?って思いながら、実際に会ったら違うじゃん、この人みたいな。ところで、勘違いから始まった筆文字との出会いなんだけど、でもね、あの、私、あの、介護で、高齢者の介護してるけど、高齢者にこういうのさせたら楽しいんじゃないかなって。だって筆一本あればね、できるし、で、ひでちゃんの場合は、お地蔵さんの絵がすごく可愛くて、しかも、パステルで指一本、くるくるって描いて、でも顔描いてみたいな感じで作るから、もう筆、あの、結局紙と筆ペンとパステルがあれば、簡単にできるというところで、で、高齢者にね、やっぱり指を使うってことが、高齢者の認知とかに、すごくリハビリとしていいので、ぜひぜひって言って、で、たまたまね、ひでちゃんも私と同じ同業者だったので、で、自分もあの施設でやってるってことで、教室をお願いしたというね。そこがきっかけなんですよ、私、筆文字に入ったのが。そっからね、いろんなことをね、始めてね。まあ、ひでちゃんと出会う前は、レジンって言って、あの、樹脂を、あの、太陽光で固めて、アクセサリー作ったりとか、そういう教室はやってたんだけど、へぇー。あ、教室って、あの、介護の施設でね、やってたんだけど、まあ、それもね、楽しいんだけど、なんかね、それってね、結構ね、時間かかるし、道具がいっぱいいるのね。だから、そうだね。だから、もっと手軽に、たくさんの人ができるやつってないかなーってところで筆文字に出会った。まあ、この筆文字に出会ったきっかけはラジオだけどね。ラジオのパーソナリティして、を始めて、それで、そこで、谷井さんを知って、谷井さんと思ってたら、ひでちゃんだった、みたいな。こんなお家みたいな。なんでやってきて、いろいろ今までやってて、で、筆文字習いながら、でもずっとひでちゃんの筆文字しか知らなかったのね。谷井さんの筆文字知ってるんだけど、習ったのひでちゃんだから、ひでちゃんの書き方しか知らずに、ずーっと2年ぐらいいて、ちょっと、
なんか他の人のも習ってみたいなって。うんうん、たら、ありがとうの森の、うんうん、西本さん、うん、西本と出会って、西本の筆文字講座に行って、うん、で、まだまだ欲が出てきて、うん、で、カッシーとか、うんうんうん、なんかいろんな人、うん、大阪のゆきねえとか、うんうん、なんかいろんな人の筆文字を習って、で、うんうん、でマスヤンのももちろんやったし、うん、なんかいろんな人のいいところ取り、うんうんうん、できたらなって、うん、で始めたというね、うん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 、そうで筆文字だけじゃなくて、なんかちょっと興味があれば水引きやったりとか、うん、今は、天然石のブレスレット作ったりとか、うんうん、アクセスね、今つけてるけど、水引きと、うんうん、水引きと、天然石を組み合わせた、うんうん、これ私穴開けてないからイヤリングなんだけど、うん、ピアス作ったりとか、うんうん、いろいろ、うん、やってるね。ほんとね、器用なんですよ、直美ちゃんは。いろいろできちゃう。器用じゃないけどねで、中見てね、これ面白いなと思ったら、のめり込んで材料がっすり買ってきて、うんうん、マスクケース作ったりとか、マスクの仮置きケース作ったりとか、うん、あれもね、なんか売り物みたいだったよね、うん、そうそう、うん、簡単じゃんって思いながらね、うん、ついついね、そんな感じでやってました。うん、はい、ありがとうございます、ね、そんな感じでございますわうん、うんうんうん、はい、はい、好きな言葉ね。うん、好きな言葉。諦めない、どうにかなるさってところで、うん、これでーす。はい、映ってるかな。うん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 、オッケーオッケー、かわいい字だなー、ねー。いやいや、まだまだだよ、修行中だよまだまだだよ、まだまだ。うんうんうん、うん、そっか、そう。この言葉は何か理由があって、理由があってどうにかなる、うんうん、そうね、諦めたらそこで終わりだし、うんうん、諦めてなかったら、うん、次につながるかなっていうところだよね。うん、もう仕事もそうだし、うんうんうん、人間関係って難しいじゃないですか。うん、結構、うんうんうん、でも、なんか、諦めずにもがいてたら、そのうちなんとかなるんじゃないって、うん。うん。なんか、ね、能天気なと、能天気なのか、楽観的なのか。うん、うん、うん。いいと思う。そんな感じで。うん。うん、うん。やってる。そんな感じよ。うん、うん、うん。そうそう。そうだね。ね。なんとかなるもんだな。うん。そうそう、なんとかね、切れちゃった、うん、大丈夫、大丈夫、うん、なんとかなるよ、うん、なんとかしないと何もならないし、うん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 、あのこれ諦めない、どうにかなるさってなるっていうのはね、もともとはね、うん、諦めることを諦め、うん、あ、諦め、なんだったっけ、諦めることを諦める、ほう。っていう言葉が。うん。深きよの言葉が。へぇー。諦めることを諦める。諦める、うん。諦めることは簡単だけど、それを諦めないってことは、うん、ね。だっけ、諦めずに、やっぱもがけっちことよね。ほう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 。うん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 、そんな意味ちょっと理解ができなかった諦める諦めないそうそう、うんうん、諦めることをもう、あ、もうダメだって思うことを諦める、うん、ってこと、なるほど、もうダメだ、なんとなく分かった、もうダメなんだっていう、なんか負の言葉は諦める、うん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 、で、よし、やれるっていう言葉は諦めないってことね。うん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 。だけど要するにマイナス思考にならないという意味ですね。うん、なるほど、はい、伝わりました。はい。ね、でもやっぱ嫌なことは嫌だしね。うんうんうん。うん、
まあね、悩み事大きい。うん。一年間、ね、うん、転職しても1年経ったんだけど、うんうんうん、未だに馴染めないという。うーん、馴染めない職場だったみたいな。へー、まあ、馴染めないけど、でも諦めてしまったらもうそこで終わりだし、うん、行きたくもなくなるし、うんうん、まあ、人とね、お接すること好きだし、うん、今この時期でコロナで、うん、手作業とか、なんかこう、うん、やりたいことが制限されてて、うん、できないよね、うん、まあ、それはもうしょうがない、このご時世だから、うんうん、でも何かできないかなって思ってね、うん、で、まあ、でも今は充電する時期なのかなって、うんうん、逆に、うんうんうん、リモートで講座受けたりとかして、うんうん、自分のなんだろう、持ってるものをちょっと、ね、引き出せるものがあればもうちょっと引き出したいし、うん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 、新しいものにチャレンジできしていくための、うん、充電期間なのかなって、うんうんうん、でそこでやっぱこう身につけたものを、うん、いつかコロナが収束して、うん、みんなにこう近くに寄って、うん、離れてじゃなくてちょっとそばに寄り添って、うん、こうね、うん、できればって、うんうんうん、なるためのそれもなんか踏まえての、うん、言葉かな、うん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 、そうだね。ね、今もうどこも大変だからね。うんうん。うん。なるほど。じゃあ、なおみちゃんにありがとうを伝えたい人はいますかね。ありがとうを伝えたい人って前回なんて言ったっけな。ね、なんて言ったっけね。なんで言ったかな。多分子供だと思うよ。あ、うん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 、うん、旦那じゃないんだよね、うん、子供なんだよねなんで旦那じゃないんだろうね、うんうん、でも子供って ね本当になんか成長させてくれるもん ね、そうなんかね、うん、子供にやっぱ生まれてきてくれてありがとうって、まあ一応3人もいるからね。うん。うん。まあね、育て方は良かったのか悪かったのかはさておき、うん、やっぱりなんか自分の中を痛めて、うん、やっぱ産むっていうことは大変な仕事だから、うん、女性にしか味わえない大変な仕事だからね。もう嫌だね。うん、だからやっぱその中で元気に生まれてきてくれたことには感謝するかな。うん、うん、確かに。それやっぱその時にやっぱ思ったことが、うん、親に対しても ありがとうって、うんうんうん、思える、うんうん、あ、自分と親もこんなに大変な思いをして、うん、母親も大変な思いして産んでくれたんだなって。うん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 、やっぱ子供を持って初めてわかるかなみたいなね。そうだよね、うん、うん、だっけ上二人はもう完全に社会人、うんうんうん、うん、まあ、まともな就職はしてないけど、うんうん、まあ、一応働いてるしね、うん、うん、長女はプータローになったけどね、うんうんうん、で次男はパティシエ目指して今頑張ってるから、うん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 、あーね、あの写真見たけど、美味しそうなケーキを、うん、作って。美味しかったよ。ねえ、いや、食べたい。ね、超美味しかった、オペラ。うん、で、その後またね、作ってきててね、うん、昨日、一昨日作ってきたケーキを早く食べなきゃ。おー、いいな。ワンホール分作ってくるからね。おー。近かったら本当にさ、食べないって持って行ってあげたいぐらい。本当ね、食べたいわ。と、そんな感じでね、あの、二日に一回実習があるから、日持ちするやつならいいんだけど、うんうん、生クリームとか、まあ、冷蔵庫入れとけば1日2日、うんうん、食って3日目ぐらいまでは食べれるから、全然大丈夫なんだけど、うん、うん。そうだよね。あんま持たないもんね、ケーキはね。持たないよね。
冷凍してやろうかと思ったけどね、冷凍室は満杯だからな。そう。だからね、職場に持って行ってね、食べてもらったりとか、ご近所さんに、ご近所さんはね、あんま食べないからね。まあ、知り合いのとこ持って行ってね、食べないとかって持って行ったりとかね。いや、多分みんないいな、喜ぶだろうな。でもね、あのほら、結局安いね。家でするときは、あの、予算的に無理とか言ったら、ちょっと安いさ、材料買ってきて作ったりするけど、やっぱ学校だから、ちょっといい材料、で、本物志向じゃない、やっぱ、あの、パティシエ、本物っていうかね、プロを目指してるから、やっぱいい食材で、いいものを作るって感じだから、いいものしか使ってないから、めちゃくちゃ美味しいよ。そうだよね、本当に、まあ、マジです。マスヤン行ったら喜ぶんじゃないみたいな。スイーツ王子。喜ぶと思う。そうだよね。好きって言ってたもんね、そういえば。そう、大好きだよね。パフェとかね。なんか、ね、この間チーズケーキかなんか作ってたよね。自宅で。そうだね。そんな感じ。もうね、子供、だけど、まあね、ありがとうは子供にしか言えないね。旦那はその次だ、二の次だね。まあ、母親だとね、子供一番になっちゃうよな。まあね。まあでもね、この間はね、旦那に感謝したよ。ちょうどね、先週の月曜日、土曜日に車を車検だったから、預けて、で、ちょっと部品とかの具合とかもあって、納車が遅くなってね、納車になったのがいつだったっけな、木曜日だったかな。木曜日やっと納車だったのね。まあ、納車って言っても、もう取り行ったんだけど、長男に自転車借りたのよ。仕事行くのに。ほら、この時期バスもちょっと怖かったから、乗るの。自転車の方が安全だよなと思って、いろんな意味で。朝はすいすい楽々自転車を漕いで行って、帰りに自転車乗ってたら、ものの見事に転びました。おー、大丈夫？それがね、こんなの。いや、いやー。何？痛そう。骨折はしてないんだけど、右手首捻挫の、右小指、突き指、ボンってついて、で、痛みがすごくひどくて、で、とりあえず治療はしたけど、冷やしたりして、治療はしたけど、そのまま何もせずに仕事してたら、ちょっと悪化して、今週の月曜日、今週の日曜日か。この間日曜日から、テーピング、まあ今この状態で、だから今4本しか指ないのよ。ほんとだ。指4本しかないから、とか言いながら。ごめん、今指4本しかないからって言ったら、してるんだけど、あの、結局、小指がそのままだと、何かするときに引っ掛けちゃうのね。そうすると悪化しちゃうのね。動くから。だからそれを予防するために2本で、これバディって言って、固定してるんだ。背ぎとかで普通固定するじゃん。でも、それよりこっちの方が確実。何も道具いらないから。自分の指でできる。じゃあ右手だから不便だね。そうね。ちょっと書くときに、ちょっと若干ね。まあでもね、慣れてる。このパターン何度かやってるから。そうなんだ。前はね、多分ね、中指とか人差し指とかをやったときに、やっぱこのバディにして、この状態で仕事した。で、こことここと結んで、指3本状態で仕事してた。すごい。そんな時があった。ね、結構いろいろやらかすからね。
うんうんうん、笑えるやろ。もう笑うしかないってね。いや本当にね、このでもね、その一回ポッキリで転んだんならね、うん、まだねいいんだけどね、一、うんうん、回ぐらいね自転車転んでるからね、その日ね。え、その日に？とどめに、とどめがその手首の捻挫と突き指やったのね。うんうん。っていうか朝はスイスイ行って何の気なしに自転車がねちょっとねサドル高くて。うんあのスポーツサイクルの自転車だからサドルがさ、なんか先端がちょっと尖っててさ、お尻のとこがちょこんとしかないやつ、あれで漕いで行って、途中でね、あ、やっぱお尻痛いなこれと思いながら、このサドルってって思いながら漕いで行って、で帰りにも漕いでて、もうねめっちゃ痛くてさ、お尻痛いと思いながらでやってたら、今度ね足つこうと思ったら仕事の疲れも入ってて、つったわけよ、足が。で、そのまま痛さで倒れたというね。それが10回ぐらい繰り返されて、とどめがやっぱポキッと怪我したというね。そっかー。もうそう。大変だったね。めっちゃ最悪だったよ。でもそういうこともさ、ね、こうやって笑って話せちゃうからさ、なおみちゃんは本当すごいなと思うよ。ね、何も考えてないだけかもしれない。で、途中で、それで自転車で途中まで帰ってて、とね、3分の1ぐらいはね、家の近くまで帰ってついてたと思うんだけど、もう足が本当に、すりまくって、あ、もうこれ以上自転車こげないわと思って、旦那はトラック乗ってるから、会社のトラックで帰ってきてるから、電話入れて、で、どうせお酒飲めないのね、息子を迎えに行かないといけないから、お酒飲めないの分かってたから電話入れて、ごめん、迎えに来てって言うんで、笑いながら来たけどね。その時はね、ちょっとさすがに、うん、ありがとうって感じじゃん。なんかあんまり感謝してないもん。そうね、感謝せないかなと思いながらね、でもね、感謝 したいなって思っても、文句が多いと感謝したくなくなるよね。まあね、ね、そういかんいかん、そうと思いながらね、なんかね、感謝とかありがとうとか言葉書きながら旦那には感謝してないみたいな。なぜかもう正反対の自分がいるという。そうでね、本当に笑えるよ。で、結局ね、このね、怪我した状態で仕事してると利用者さんが、あんた年たつね、その手はって言うけさ、もう我々自転車で転んだとよ、はははみたいな笑い飛ばすしかないじゃん。ね、軽く笑い飛ばしとったら、痛かろう、まあ痛いけどさって、しょうがないね、やっちまったものはみたいな。まあ時間が解決することだからね。そっか、そうだよね。治療はね、ちゃんと知ってもらってるし、だいぶ落ち着いてはきてるからね。でやってながら、まあ大事にしてくださいな。いろんな治療を、はい。なかなかね、いろんなね、一週間の間でいろんなことが。ね、本当に。あれ。そう。じゃあそんな直美ちゃんですが、これからどうしていきたいですか、はい、あと今後の予定とかなんかあれば。今後の予定ね、本当はね、今年はね、似顔絵を習いたかったのよ。で、すごくね、似顔絵のね、初心者向けのコースを教え、多分値段がね、かなり安かったのね。2000円ぐらいでね。へー、教えてくれる人が、手ぶらで来てね、教えてくれる人がいたんだけど、佐賀なのね。佐賀、だから、まきちゃん行ったよね。行ってないか。骨クリア行ったっけ。そうで、そこで初めて直美ちゃんと会ったんだよ。ね。だよね。骨クリアで、夜19時から、
できるやつがあって、ずっと時間が合わなくて、うんうんうん、で、やっと会ったと思ったら、ま、お、マイン、御礼で、うんうん、で、今度こそ絶対大丈夫って日に、やったら、うん、コロナが、猛威を振るって、うんうんうん、ストップになったという、ね。ああ、じゃあまだ受けれてないんだ。そう。それを受けてね、似顔絵をね、うん、どうしても描いてみたい。うん。うん。新たなチャレンジで、似顔絵を。うんうんうん、似顔絵付きで筆文字入れて、みたいな。うん、うんうん。すごくない？うん、なんか。またさらにね、直美ちゃんのできることが。バージョン、そうそうそう、バージョンアップ。バージョンアップ。うんうん、うん、だけど今お預け。うんうんうん、やっぱね、さすがにね、似顔絵っていうのは、うん、やっぱ先生のもとできちんと教えてもらった方が描けるかなって。まあ特徴を選んで描けばいいって言われてもね、うん、なかなかね、バランスとかね、うん、いろいろね、うんうん、こういうの見ながらできますよって教えてくれたけど、うんうん、自分的にはやっぱ直で聞いて習いたい。うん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 、ただインスピレーションで描けるイラストとかだったら別にね、うん、いいのよ。うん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 、うん、思った通りにちょっと動かして、うんうん、描けば描けるから、うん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 、そうそう、やっぱねこう人物画になるとねどうしても、ね、身構えちゃうからね。うんうんうん、うん、いやそう、今年習いたかったんだけどね、多分、うんうん、落ち着いてから開催しますって言いようけん、うんうん、まだ落ち着いてないわけよね、うんうんうん、結局第2波第3波が来る可能性もあるし、うんうん、福岡今ね北九州が第2波で大変なことになってる、うんうんね、だっけ、まだまだね、うん、どうなるんだかね。どうなるんだかね。わかんないからね。ね、いろんな講座ができないしね。うんうん、やっぱほら、こう、対面でしないとできないものっていっぱいあるからね。うん、確かにリモートでも、確かにリモート便利で、うんうんうん、いいんだけど、うん、ね、やっぱわかんないところは来てもらって、うんうんうん、あ、こんな感じとかって、やってもらった方が、うんうんうん、伝わりやすいしね。伝わりやすいもんね。うんうん、だってそれができないからね、うんうんうん。私の講座もね、ちょっとね、お預けだね。うんうんうん、うん。引きの講座を入ってたんだけどね。うん。うん、5月にね。うん。そっか、なおみちゃんがやる講座。そうそうそう、23日がそうだったんだけど。うんうん、そっかそっか。そうそう、結局、ね。うん。やっぱほら、対面でしないと、曲げ方がわかんないとか、うん、どうするのとかなった時に、リ、うん、モートじゃ、さすがに ね、手直しできないし、ね。ここを抜いてとかね。うん。直にできないからね。できないからね。うんうん、まあ、私はね、YouTube とか見ながら、うんうん、何度もこう見ながら、あ、こうするんだとかって、うんうん、リモートっていうかね、見ながら覚えたんだけど、うんうんうん、でも、ね、やっぱり難しいよね、うん。みんなできるわけではないからね、そういうのね。なんか、ね、やろうと思って好きな人はできるけど、うん、ちょっとやってみたいなって思った人は、ちょっと難しいとか、あるし、何回かね、リモートでできないかなと思って、このイヤリングの作り方、うんうんうん、画像撮りながらやったけど、やっぱこれじゃ分かりづらいよなと思って、うんうんうん、手元をかなりはっきりさせないといけないよね。そうだ ね。で、私ほら携帯1台でやってるから、うんうんうん、ね、iPad とかあればね、うんうんうん、iPad で画面見ながらね、うん、いけばできるけど、まあ、結構そういうとこ難しいよね。うんうんうん。あれもこれも使えないから。うん。うん。そっかそっか。じゃあ、なおみちゃんこれからなんかさ、講座とかやるときは、うん、Facebook とかにつながってもらったらいいのかね。Facebook もそうだし、うん、うん、そうだね。
インスタもやってるしね。うんうんうん。うん。まあ、ツイッターもちょこっとやってるしね。あ、そうなんだ。いろいろやってるんだ。LINE もやってるしね。うんうん。うん。いろんなのやってるからね。うん。じゃあその辺をもう下の概要欄に書いておくので、つながってみてください、ね。つながって、はい。やりたい人は。うん、ねえ。まあね、ね、うん、1年後、来年、年明けぐらいにはラジオが再開するかもしれないからね。うんうんうん、自粛でね、ラジオの方もお休みだし。うんうんうん、ねえ。待ってる人もいると思うんですが、そう、どうだろう、ファンが逃げてたらどうしようみたいな。大丈夫だよ。ファンいたっけその前にみたいな。いるいる。そんな感じですね。うん、はい、ね、もうこんな楽しいなおみちゃんでしたが、最後に、はい、じゃあお友達を紹介してください。はい、はい、ですね、田川にいる、うん、福岡県の田川市にいる、うん、おのれ書の師範になられて、うんうんうん、今年になった方なんですけど、うん、中村美恵さん、うん、美恵さんとってもね、うん、イラストが上手でね、うんうんうん、本当にね、なんかね、なんだろう、もうなんかふわってするような絵も描くし、うんうんうん、なんかね、猫ちゃんの絵とかもすっごい上手なのね。へー、うん、本当になんか、うんうん、持って生まれた才能がある方、うん、でまあね、いろんな方と共通のお友達ではあるんだけど、うんうん、まあ、この方がですね、うん、とても素敵なね書を書かれるので、うん、ぜひぜひ楽しみです、はい、お弟子さんもいるので83歳の、はいはい、お弟子さんもね来られてて、うん、うん、すごく面白いですよ。ね、私も初めましてで、ね、そう、すごい楽しみです。つ、ね、ながってない人をつなげないとと思ってね。素敵、初だよ、初めましてなの。初でしょ、初めてです。うん、だいたいね、つながってるもんね、この業界で。ね、つながってない方が。まだまだいらっしゃると思うので、うんうんうん、そこからだとつながってない方たくさんいるかもねと思って、うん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 、ね、またその先も、ね、いや楽しみだな、はい、だから輪が広がるように、はい、みえちゃんもご推薦いたします。とっても楽しみです。じゃあ皆さんもお楽しみください、ね、はい、楽しいと思いますので、ね、思いますけど楽しいです絶対ね、うんうんうん、なので、はい、次回のお友達の方もよろしくお願いします。ね、はい、ではでは、今週ではでは、なおみちゃん、うん、ありがとうございました、うん。ありがとうございました。では来週も見てね。はい、お願いします。はい。